はい、どうも皆さん、こんばんは。N ボーイと申します。はい、本日はですね、新日本プロレスの G1 クライマックスにもね、出場されていた、竹下幸之助選手に関するお話をね、していこうと思うんですけど、まあ今回はですね、G1 クライマックスにね、参戦した、竹下選手の試合をね、すべて見た海外ファンが、まあ竹下選手のことをね、まあ大絶賛されていると。まあ本当にもうね、とんでもないくらい大絶賛をね、されていましたので、まあ、今回はね、竹下選手の海外ファンからのね、まあ、その評価というのをね、ちょっと皆様にご紹介していこうと思います。はい。まあ、結構やっぱ日本国内においても、G1 の竹下選手の試合っていうのは非常に高くね、評価をされているわけではあるんですけど、まあ、これ海外でもね、やはり竹下選手の評判は、凄まじいものがあると。早速じゃあもうね、ご紹介していこうと思うんですけど、まずこの今回ね、竹下選手に関しての、トピックをね、立てた海外の掲示板のファンの、一人の意見ですね、これが。まあ、サンキュー竹下さんと、ニュージャパンへの遠征お疲れ様でしたと。あなたの試合は、私をね、非常に、楽しませてくれましたと。あなたはね、その試合をするたびにね、毎回、まあ、お客さんたちをね、こう、ね、魅了して、あなたがどうして、世界最高のレスラーであるかっていうことを、ちゃんと我々に、証明をねしてくれたと。まああなたがね、いるべき立場、つまり安定したまあリーダーでもあり、本当にトップの男としてまたね、新日本に上がってあなたに会えることを、願っていますと。本当に竹下選手ありがとうみたいなことをまあ今回言ってるわけではあるんですよ。はい。まあもちろんね、他にもたくさんのこう意見があったりして、例えば、まあ竹下選手はね、そのバックステージでのコメントで、棚橋選手について何か言っていたので、まあいつかまたね、新日本に復帰する可能性はあると思うんだけど、私は本当にもう彼がね、ニュージャパンの常連選手として活躍している姿をね、見たいと。まあ他にもですね、まあニュージャパンはね、現在彼を必要としていると。今すぐ外道は、彼にね、こうなんですか、契約を迫るみたいなことを、言っている方もいましたね。それこそまた、それこそね、彼は本当に、ケイオスのリーダーになることは本当に、夢の実現である。みたいなことを言ってる人もいましたね。はい。ただまあ、そのやっぱこの結構新日本プロレスは竹下選手と、契約をした方がいいっていう風な意見はまあちょこちょこあるんですけど、まあ結構やっぱリアルな意見として、いやでも正直さ、今の新日本に竹下選手をじゃあ獲得できる、資金があるのかと。もしね、その本当に新日本が AEW の選手と契約をし始めたら、まあそれはこの提携がね、終わることを意味するだろうと。まあ要はその AEW のトップ選手を、新日がね、引き抜いたことになるから、それはちょっと、関係が、悪化するんじゃないかと。まあこれでも結構ね、AEW 側はね、結構引き抜いてるというか、まあ新日本のトップ選手をね、まあ AEW に持ってってるんで、まあ僕はそんなことないんじゃないかなと思ってまして、まあなんかその AEW に許可なくもちろんね、引き抜いたら良くないと思うんですけど、お互い合意の上だったら全然問題ないと思うんですけど、はい、まあ、どうなんですかね、この辺は。あと、まあ、ニュージャパンはね、現在は AEW の選手と、契約をする余裕がないと。やっぱどうしても資金的な面で、竹下選手のことを、じゃあ本当に AEW からね、引っこ抜くことは、難しいんじゃないかっていう意見は、結構、まあ、ありましたね。はい。まあ、これはでも実際のところやっぱあると思います。はい。やっぱりなんかお金以上の何か価値を見出せないと、竹下選手もわざわざ新日本に来ることないと思うんで、まあ、ここはリアルでは、そうはと思いますね。はい。まあ、他のね、海外ファンの意見としては、いやー、本当に彼は素晴らしかった。まあ、石井がいなくなったことで、失ったものをね、彼によって新しく得ることができたと。そうですね。はい。まあ、他にもですね、まあ、この男は間違いなくね、いつかエースになるだろうと。彼がね、まあ、永遠にアメリカにいるとは思えないと。まあ、彼はニュージャパンのために、生まれてきた男だと。はい。まあ、他にもですね、いや彼は間違いなくね、力を発揮した。なぜ彼がメインイベントの選手にふさわしいのかというのは、彼は彼自身の力で、証明をねしてくれたと。もう本当に G1 クライマックスの、最優秀選手であると。まあ、正直に言うと、彼がいるから私は G1 を、見続けていると。他にもですね、まあ竹下はね、辻、上村、海野、成田の誰よりも、次のエース
になりそうであると。まあ彼がね、もちろん新日本出身のレスラーでないことは分かってるけど、まあそれでも彼は本当にプロレスラーがね、トップになるために必要なものすべてを、兼ね備えていると。彼こそが次期エースなんじゃないかっていう風なね、意見があったんですけど、まあこれに対してはね、いやまあまあ確かにその通りではあるんだけど、まあでもよく考えてくれと。竹下は今君がね、挙げた4人のレスラーたち全員よりも、10年以上ね、経験があると。で、すでに、やっぱ複数の世界クラスの選手と、もうすでにこう、プロレスをしていると。それがやっぱある経験の差があるから、まあ単純に比べるのはまだ早いだろうみたいな、まあ結構冷静な意見もありましたね。はい。まあ竹下選手は本当にもうめちゃめちゃ若い時から、プロレスに関わってたんで、まあ岡田選手とかもやっぱそうなんですけど、なんかその中学生卒業してすぐにね、メキシコ渡ってプロレスやってるんで、やっぱりまだ私、年齢的にはまだ若いんですけど、経験値がもうとんでもないっていう、結構やっぱね、何でもやっぱ早いうちからやるのがね、何でもやっぱ有利だなとは、まあ改めて思いますね、これは正直。はい。まあ他にもですね、まあもしね、彼がニュージャパンで定期的に試合に出場するようになれば、もう初日から間違いなくね、トップ選手になるだろうと。はい。他にもですね、まあ AEW は正直今これ以上ね、彼をどうにかしようとはしていないから、まあ AEW と契約が終わったらね、竹下はニュージャパンと、フルタイムで契約することを願うよと。まあ最後にご紹介すると、まあ彼は本当にとんでもなくね、完璧なアスリートであると。もう本当に2002年頃のブロックレスナーのように、もうそれぐらいのね、もうロケットプッシュしてもいいんじゃないかってみんな、ロケットプッシュをねしてもいいんじゃないかって思うんだけど、なぜそれをしないのか私にはわからないみたいな、まあ本当にまあ竹下選手に関しては海外ファンからもう基本的にってかもう多分8、9割ぐらいね、もう絶賛の声しかなかったです。はい。まあ正直ね、僕も結構海外ファンたちの意見とほぼほぼ同意というか、まあ僕も何とか動画で言ってるんですけど、竹下選手に関しては本当に悪いところがないというか、もう褒めるところしかないんで、本当にもう本当にだからもうなんて言うんだろう、もう本当にまあ完璧なレスラーと言ってもいいんじゃないかなと思います。正直僕やっぱ、ね、新日本プロレスファンなんで、まああんまりこのね、竹下選手って新日本のレスラーじゃないんで、その竹下選手のことばっか褒めてもしょうがないって思うこともあるかもしれないんですけど、いやそれをでも抜きに考えてもやっぱね、本当に褒めるしかないです、これは。もう正直、今のニュージャパンのレスラーの中でも僕は竹下選手は頭一個抜けてるなと思います。それはもちろんそのレスラーによってタイプは違うんですけど、まあ要はそのなんですかね、アスリートプロレスとか、単純に試合で見せる、誰とやっても、いい試合ができる、そういうなんかもう非常にすごくこう分かりやすい、そうなんかもうケニーとかオスプレイとかそのあたりのプロレススタイルで言うんであれば、やっぱ僕はもう今の新日本のどのレスラーよりも岡竹下選手はちょっとまあ一歩上を行ってるんじゃないかなと思いますね。で今の新日本って正直そういうレスラーがちょっといなくなってしまったんで、竹下選手は本当にマジでめちゃめちゃ正直新日本に上がってほしいと思ってます、僕も心の底から。ただ、まあもちろんね、この海外ファンも言ってましたけど、まあニュージャパンにね、それを AEW から引き抜くだけのね、まあAEW から、まあニュージャパンに来てもらうだけの資金力があるともちょっと思えないので、まあ竹下選手自身があとどう考えてるかなんですけど、まあ本当ニュージャパンに上がるには一体ね、どうすればいいのかと、まあお金以外の何かが必要になる気がするんですけど、まあ難しいのかなーって気は正直してます。でも竹下選手自身もやっぱりすごく、こう伏線をね、ばらまきまくってくれてたんで、棚橋選手のね、宣戦布告とかね、あとまあ辻選手とのライバル関係とか、まあゲイブとかね、ザック選手の名前挙げたりとか、本当にまあいろんな伏線をね、こう張ってくれていたんで、まあ竹下選手自身もやっぱニュージャパンに関してすごく関心は、まああると思うんですよね。あとは本当にまあ AEW とかね、会社間のやり取りとか、まあ竹下選手本人がどのタイミングで、まあニュージャパンに上がりたいと思ってくれてるのか、このあたりが非常に、大事になるんじゃないかなと思いますね。とにかくもう本当に一レスラーとして見たら竹下幸之助選手はちょっとやばいっすね、本当に。マジで日本人で
ネッサの中だったらトップなんじゃないかなって言ってもいいかもしれない。僕正直今までの新日本は12年間見てきたんですけど、やっぱりその試合内容とか、なんか単純にやっぱそのフィジカルとか身体能力っていうところで見ると、僕はやっぱり外国人選手の方が優れてるレスラー多いなと思ってたんですよ、ずっと。まあ、日本人レスラーも、まあ、岡田選手とかも結構やっぱスタミナお化けで、内藤選手もやっぱ受け身とかすごいですし、まあ、井伏浩太選手なんかはやっぱすごく身体力高いなとは思ってたんですけど、やっぱそれらの選手と、例えばさ、AJ スタイルズ選手とか、まあ、やっぱケニー・オメガ選手とか、まあ、ウィル・オスプレイ選手とか、まあ、やっぱリコシェ選手とか見てると、やっぱ正直ね、なんかその、外国人選手の方が単純な試合内容っていう面では、優れてるレスラーは僕は多いなと思ってたんですよ。もちろんそこは日本人選手は、まあ、日本人選手にしかできない歴史とか言葉の重みとかね、まあ、言葉が通じやすいってこともあるんで、まあ、そういうところで十分差別化はできてるんですけど、なんか本当の、純粋な試合内容っていう意味では僕は外国人選手の方に引き付けられることが今まで多かったんですけど、竹下選手は本当になんかそういう、まあ、日本人なんだけど本当それらのトップ外国人選手と引けを取らないぐらいの、ものを、まあ本当にまあ全部はまだ見てないんですけど、本当にまあなんかもうそれに近いものを僕は感じましたし、まあやっぱ彼はまあもちろん日本語も喋れますし、あとなんかそういうコメント力とかも非常にうまいんで、結構竹下選手完璧なんじゃないかなって個人的には思ってます。はい、うん、まあ、本当ちょっとね褒めすぎなぐらいかもしれないんですけど、まあでも本当に褒めるところしかないんで竹下選手に関しては、はい、もう本当これぐらい言っても全然言い足りないぐらいかなっては思ってますね。うん、まあ本当に国内海外問わず今回の G1 クライマックスを通して、まあ竹下幸之助って本当にやばいんだなっていうのが、まあ多くの方にね知れ渡ったと思いますので、まあ竹下選手本当に G1 出て僕は良かったんじゃないかなと思います。めちゃめちゃ多分竹下選手の価値っていうのが、レスラーとしての価値が今回の G1 通して爆上がりしたんで、ぜひね新日本プロレスでまたね上がってほしいなと、ここのそこからね思っております。まあ、本当にね竹下選手ありがとうございました。というわけで今回のお話は以上になります。また次回の動画で会いましょう。以上。